ミルクサッカーアカデミーの山でございます。ノーミルク佐藤です。先生、今回はギラバンズ北九州の2020-2021比較でーす。このシリーズすごい非常に分かりやすいと評判なんですよ。ありがとうございます、ね、今日パパッと教えていただけるということですか。はい、ね、今から、はい、動いたんじゃないかなと思うんですけど。そうなんですよ、まあさ、はい、皆さん実はね、はい、北九州の2020年のレギュラーが8人いなくなりました。うわー、これは大改革と言いますか。ね、そうなんで、ギラバンツの、ね、サポーターの方々からしたら、ちょっと涙、ちょっと切れるどころじゃないことになってると思うんですが。こうなっちゃうと別のチームになっちゃうのぐらいのインパクトを持ってる方もいらっしゃるんですね。ただ、うんうん、来年、うん、2021、はい、めっちゃ期待できるってことを、私は今回伝えたい。あらあらあら、そうなんだ。今からそれでワクワクしてる。その涙を笑顔に変えましょう。いやいやな、すごいな。じゃあその内容も、含めて教えていただきたいと思います。はい。1月5日、2011年現在の、うん、こちらでございます。ドン出ました。はい。はい。はまずこちら、表の。すごいですわ。ね、表の見方をまずお伝えしたいんですが。はいはいはい、お願いします。左が2020年のメンバーになっていて、うん、右が2021年です。はい、基本一人一ポジションで書いてあるんで、この選手このポジションもできるよっていう方いると思うんですけど、うんうんうん、まあ基本よく出てるポジションでは書いたよってので思っていただければ。シンプルにね、はい、やっていきたいなと思います。そして左側の赤で書かれている方々がすでにもう移籍アウトされた方々で。すごい人数だな、はい。まあ詳しく後で言いますけど、8ポジションスタメンいなくなっちゃったんですよね。はい、そして、右側見ていただけると、黄色くなっているところが、移籍加入が決定している選手。はい。で、ピンクがちょっとレンタル系で、まだ決まってない選手なので、うん、そこら辺はちょっとピンクでふわっとしている状態になっております。うんうん、なるほどですね。まずはちょっと2020からね。でも、これ、パッと見てもすごい人数ですけども、教えてください。はい。ありえないですよね。うん、キーパー、長井選手、そして第2ゴールキーパーの高橋選手。はい。で、あとはサイドバック両方ですね。藤原と、福森、うん。ボランチに関しては、なんと全員いなくなる可能性がある。かっかでございますけれども。ですね。どういった理由でこうなってるんですか？はい、これ、理由を一個ずつ、明確にしていきましょう。はいうん、この中で、ゴールキーパーの長井健吾選手と、はいボランチの方を国分選手、うん、そしてあとは左サイドハーフの椿直樹選手に関してはそもそもがまずレンタルでした。はいはいはい。なんで、うん、まあ基本で考えてもレンタルバックされるのはまあある意味通常の話なんでしょうがなかった。そうですね、そうですね、はいはい。って思ったら長井選手はレンタル契約すら全部終わって、うん、元の松本山形に戻ると思ったら清水に移籍、うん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 、国分選手も大分満了になって山形移籍、はい、椿選手は元のマリノスにレンタルにはなったん、うん、レンタルバックになったんですがまさかのオーストラリアまで行っちゃったっていうことが起こりました、うんうんはい、てかそれ以外にも単純に言えば J3 からやってきて J2 でも歴代最高ですよね。昇格チーム歴代最高の5位になったっていうことで、うん、もうそんなチームほっとくわけがないですよ ね、 みんな、 ね。なるほど。じゃあほぼ出世と考えていい。全員出世と思っていただいていいです。なるほど、なるほど。はい。うん。っていうことでみんないなくなっちゃいました。はい。はい、まあでもある意味ではこれ、北九州の小林監督としても、うん、想定内だったんじゃないのかなと。はあ。理由としてはもともと、やっぱり2018シーズンは、うん、J 全体、J1、2じゃなくて、J3 の最下位だったチームが、うん、そうだね。ね、2019で昇格できるっていう力を持って昇格し、うんうん、2020年では J1 すらいけるんじゃないかぐらいのところも行ったわけですよ。そうでした、そうでした。こんなこと考えられないですよね。さすが名将小林慎生、ね、監督ということですけど。そう。こんなエデュケーショナリズムを持ってるチームは、それは昇格する、個人昇格する選手が出て叱るべきだし、与えたい、貸したいっていうチームが多いんですよ、ね。なるほど、なるほど。うん。でもチームとしてはね、戦力守んなきゃいけないですし、せっかくこの監督いる中で、はい、さあどうしようというこの期間でございますけども。って思ったら、2021、だからやっぱりね、これ見る赤では2年前からずっと言ってましたけど、はい、こんなことが起こるんです。はい。右見てください。はい。まずはフォワードなんですけど、うん。一番前のところに、黄色でカルドナー前そして平山俊という、はい、多分 J リーグサポーターの方には馴染みのない名前が2枚並んでいるんですよ、うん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 、これ実は誰なのかっていうと2人とも来年大卒ルーキーなんですね。はい。ただこの2人それぞれカルドナー前が、うん、明治大、うん、そして平山俊が法政大と関東一部の最強クラスの大学から満を持しての加入なんです。おーおーおー、なるほど。
はい、はい、はい。まあ明治大といったらね、今年12名もプロ入りするっていう、よくすごいこと、ね、そうなんですよ、うん、だしもう一人のこの平山選手ちょっと面白いんですよ、うん、実はもともと三菱洋和から法政大を経由して北九州なんですけど、はい、全く同じ経歴の人がいるんですよ、うん、ディサロ・アキラ・シルバー。おお、なるほど。ディサロ移籍しちゃうけど、はい、もうある意味で全く同じ経歴のやつが来るから、北九州サポートしたら、いや第二のディサローみたいな感じでできるわけじゃないですか。なるほどね。うん、そういうコースができてきてる感じですよね。そうですね。関東一部のもうそうそうたる J1 行っておかしくない方々が、北九州だったら成長できるってのでやってきてるんですよね。はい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 。J1 クラスをこうやって彼らは獲得できるようなシステムを整え始めたというのがあります。そうか、今期、ね、前期の、成績で評価されたがゆえに、こういう大きな選手を新卒で取れるようになったと。そういうことなんですよね。なるほど。そして2点目大きいのは、はい、8人確かに抜けました、スタメンは、うんうんうん。ただ、フィールドプレーで抜けなかったポジションが2つほどあるんですよね。はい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 、それが右サイドハーフと左のセンターバックなんですよ。うん、はい、まず右サイドハーフ。はいはい、うん、高橋大吾。いや、もうこれはね、鎮座ましまして、残ってくれてよかったっていうね。みんな持ってるんじゃないですか、うん、そうなんですよ、うんうん。清水帰らず彼はまたここになんですが、はい、まだ東京世代の選手なので、はい、彼が北九州でもういわゆるキャプテンマーク巻いたり、うん、もう風格出てるわけですよ。うんうん、まずこれがでっかい、うん。そしてもう一人センター、左センターバックの村松康太選手、はい。来年大卒2年目ですが、去年もね、ピーター、歌方のファンマだの、うん、信じられない長身センターフォワードたちと171センチのセンターバックでやり合ったわけですよ。はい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 。この二人が前線と後ろの小林慎二イズムの体現者として残るわけですよ、うんうん、今までは小林慎二監督が多分いろいろ伝えていかなきゃいけなかったと思うんですけ ど、 なるほど、前と後ろに若きリーダーが備えているので、もっと浸透が早くなってくはずなんですよ。なるほど。そしたらもっとこのチームはチューターがいるみたいなことね。そういうことでございます。あ、なるほど。もっと良さが広がっていく。そうなんですよ、うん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 、すると来年こそまた昇格の可能性もみたいな戦いはできるんじゃないかと思うので、いや、すごい腑に落ちるんですけど先生、すごい、はいはい、うん、そんな流れになってきたかなと、というところです。はい、あとは、しかも中盤にはですね、やっぱ小林慎二監督と言われたら、ちょっと清水エスパルスとの連携性も深いんですけど、うんうん、そんな清水からも、ムサカ選手、西村選手とボランチ2枚がやってきたりだとかもあるので、はいはい、これはまたでかいですね。清水からもう基本供給源がこうお互い感であるような状態ですよね。はいはい、ここでしっかり渡したけど。そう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 、うんうん。そればかりか今度ね、世代別代表経験者までこのチームに入ってくるようになっちゃったんですよ。うんうん、右サイドバック、ヴィッセル神戸、生え抜きの右サイドバック、藤谷選手が、北九州にやってくる。なるほど。うん、こういうのもでかいし、同じく北九州からこちらも生え抜き、あ、ごめんなさい、神戸から北、生え抜きの、吉丸健信選手もゴールキーパー入ってきたりとか、あるので、うん、なんかいろんなチームとの連携深められたり、各大学との連携深められたりしてるので、はい、成長を求める若手が北九州にやってくる。このフェーズがずっと続きそうだってところがありますよ。いいですね。これは面白い。なんかワクワクしてきちゃいましたよ。そうなんですよ。うまくなりたいなら今はみんな北九州へという流れができてますので。すごい。はい。え、グーの根も出ないぐらい腑に落ちましたよ。すごいな。はい、ね、まだね、移籍はあるかなと思いますけれども、はい、まあ、ひとまずこんな感じというところで。わかりました。はい、ということでした。いや、ありがとうございました。ありがとうございました。1月5日火曜日の夜、現在のね、遺跡をもとに先生が来期どうなるかみたいな、こうなるんじゃないかというのをね、語っていただきましたということで。ありがとうございました。ありがとうございました。というわけで、ミルクサッカーアカデミー、毎日ね、いろんなテーマでやっておりますので、ぜひ、チャンネル登録並びに今回高評価していただくと嬉しいなと思っております。お願いします。はい、それでは、また明日お会いしましょう。井上真でした。ノーミルク佐藤でした。皆さん、ありがとうございました。ありがとうございました。また明日です。どうもどうも。